You're listening to Her Confidence Her Way Podcast, episode 106. Hello, girlfriends. How are you doing? And thank you so much for listening to Her Confidence Her Way Podcast. I am your host, Emiko Rasmussen.皆さんこんにちは。Her Confidence Her Way パーキャストホストのエミコです。今日も皆さんフルに生きてますか？ I wanted to just share really quickly something very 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 exciting。 ですね、私の娘長女の方なんですけれども、今9歳、グレードだと3年生、 3rd grader なんですけれども、学校でタレントショーというのを毎年やっていまして、でそれにはオーディションしないといけないんですね。で今までそのお知らせが来ても、別にタレントだって別に大したタレントないって自分がお母さんとしてそうって言っちゃうのも、あのなんだろう、すごく not very empowering なんですけど、 I know ちょっと realistic、 あの現実的に別にそんなになんか見せるタレントなんてないんじゃないのって言って、でまあ今年になってなんですけれども、4月かな、今年の4月、2019年に私の住んでいるこのカリフォルニアでビスタというところがあるんですけれども、そこで日本人の、まあ、コミュニティで、素敵な、この方も素敵な方なんですけれども、この人が主催するアマチュアのシンギングコンテストというのがありまして、私は毎年そこで MC をしてるんですけれども、そこのコンテストで娘さんも歌ったらどうっていうふうに声をかけてくれて、で彼女がやってみる、まあもともと歌とか踊ったりするのが好きで、お家では別に趣味っていうか遊びでやってるんですけれども、こういう舞台に立つときは本当に練習いっぱいしないとダメなんだよって言って、でまあ彼女はたくさんいっぱいいっぱい練習したんですけれども、それで4月にシンギングコンテスト、舞台の上で、ステージの上で照明当たりながら、人前で何人ぐらいいたんでしょうね、50人以上いたと思うんですけれども、そこで歌いまして、でその後そのタレントショーのお知らせが来ました。それで彼女がこの同じやつやるって言ったんですね。で今年はママとして OK you can do it って言ってヘルプすることにしたんですけれども、まあ、歌いながらちょっと踊るっていう感じで、で私は以前このポッドキャストでもお話ししたんですけれども、ダンス部だったんですね。 So I wouldn't say I'm good at doing the choreography、 like、振り付け、あの別に振り付けが上手とかではないんですけども、 I can do easy ones, it's not a problem。なので娘の振り付け、歌と振り付けを担当しまして、で彼女 あのベストフレンドも一緒にあのグループになって、ちょっとなんか日本のアイドルグループじゃないけれども、歌いながら少し踊ってっていうのをやりまして、もう毎日私はあのアメリカではすごく有名なダンスマンっていうテレビ知ってますか、 TV ショーなんですけれども、あのまあダンスを習っているお母さんたちと、そのダンスの生徒さんたちのそのライフをリアリティ TV ショーでやってる、今もやってないのかな、やってるものがあって、私も子供が練習するとついついちょっともう厳しくなっちゃうんですよ。特に自分がダンスをやったので、こうじゃなくてこう、もっともっとここキュッキュッって、で、すごい厳しくなっちゃって、で、時には娘はもう嫌になって泣き始めたりとかして、すごい鬼講師になってしまうんですけど、でも、彼女に言ったのが、You have to practice. You have to respect that this is a talent show. So this is not just a hobby show. It's a talent show. So you have to practice. And the practice makes not perfect. Practice makes persistent とか practice makes progress なんです。あのよく practice makes perfect っていう言葉、皆さんの中でも聞いたことあると思うんですけども、練習すれば完璧になるっていう
風な言葉がまあ結構主流なんですけれども、私は完璧にやらなくてもいいと思っていて、そうじゃなくてプログレス、だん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 上手になっていって、で舞台で自分のベストバージョンを披露すればいいっていう風に言ったんですね。なので娘には Remember you have to practice, practice makes progress, and as you progress you can be better っていう風にリマインドしました。で、まあそのイベントが今週あります。なので私も楽しみ、ちょっとドキドキしながら楽しみで。で、舞台で実際オーディションしたんですけれども、オーディションの時は、観客のとこに立ちながら一応振り付けを、まあ彼女たちは見てたかどうかわからないんですけども、後ろで手でこうやってやるんだよみたいな風にはサインを送ってたんですけど、多分私のこと見なくても多分彼女らはできてたと思うんですけども、まあすごい、たくさんの人が今年は応募したみたいで、今までにはない、オーディションの人数だっていう風に言われたので、おお。っていう、ちょっとドッキリしまして、で、自分の娘に言ったのは、Even if you can't make it to the performance, this doesn't mean that you are bad or anything. This is nothing towards, this is not personal. This is just aIf you can't make it, that means that you get to have another opportunity for next year. っていうふうに言ったんですけれども、見事にオーディションパスしまして、ああ、今週本番です。結構みんな、このタレントショー結構レベル高いんですよ。なので、I'm very excited. I just feel like I'm such a proud mom. またそのことについても、多分インスタとかで、インスタ、または Facebook のコミュニティグループでも紹介するので、よかったら私の Instagram のアカウント、@emikorasmussen、@emikorasmussen、または Facebook を使っている方は、Her Confidence Her Way Community というものをグループ、Facebook グループで探すと、そこでジョインできるので、ぜひ、つながってください。Okay!Let's do a listener shout out. まあ今週のリスナーシャウト I can't talk. うさ。深呼吸大切ですね。リスナーシャウト今回のエピソードはですね、まあ今月ずっと母の日スペシャルということで、結構働くママについてとかママライフについてのお話をしてるんですけれども、リスナーさん、ごめんなさい、リスナーさんじゃなくてゲストの方にずっと聞いているこの質問がありまして、ママライフを一つの言葉で表すと何ですかっていう質問を今までずっとしてきました。なのでずっとこのポッドキャストを今月聞いてる方はそのゲストさんの答え聞いてきたと思うんですけれども、これをですねインスタでも聞いたんですね。で結構いろんな方からお返事来たので、ぜひこれをリスナーシャウトアウトとして、お返事じゃないや紹介したいと思います。 OK the first one、 はじめにママライフを一言で表すと、これは Smile Mama 55さんからいただきました。私の人生をエンリッチしてくれる修行ということです。いいですね。その次、アロハマママハロさん、Busy。そうですね。チエ.h420 さん、チエさんからはジェットコースター。わかります。次、マユミアンダーバー MK アンダーバーさんからはママにしてくれてありがとう。いい言葉ですね。ハッピー引き寄せさん、マサコさん、これはですねフレンシップ、強く優しい。そうですね、確かにそうです。 OK the next one、 サンディアンダーバー英語、これはアイさんですね。以前にエピソードでもゲストで来てくれた方です。想像ですが愛に満ちている。はい。まさにそうだと思います。私も。次ですね。さよ HOP さん。忍耐。まさにそうです。なおみさん。これ私の高校の時のお友達です。なおみさん。成長。そして、nao.n。Liam's mom。は年中無休。確かにそうですね、年中無休という言葉をいただきました。そしてまだいきますよ。まだあります。あー Hold on。 OK、次は x.x.x.chika.x.x.x さん、おもろ愛らしい。
なんか、あ、なるほど。おもろ、忙しい、愛らしい。わかります。すごい気持ちが伝わってきます。次はですね、YIN アンダーバーゆうこさん。忍耐のブートキャンプ。いいですね。続いていきます。のりこ.sandiego さん。のりこさん。おもろさ倍増装置。人生の。笑いっていう風に書いてあります。確かに、確かに。サニーはるかさん。サニーはるかさんはですね、ポッドキャストをやられています。なのでよかったら、サニーデイズ in the USA 検索してみてください。サニーはるかさんの、インスタのアカウントに行けば、サニーはるかさんのポッドキャストも聞けます。大学、アメリカ留学の大学についてのポッドキャストをやられている方です。いただいたのが、ママではありませんが、imperfect but perfect like. Perfect life. っていう風にもらいました。Wow, you got it. Like, for me, that's so true. そして、どんどんいきますね。たかこ D-O-B-B-S さん。Multitasking. ママって女性であり、妻であり、母。何でも同時にできちゃう。はい。いいですね。もう皆さん、いい、なんかすごい、いいワードばっかりで。そして、あゆみさん、田中あゆみさんは、エピソードで、お越しでいただいた方で、以前おっしゃっていました。パレット。色がいっぱいで、ぐちゃぐちゃだけど、美しいこともある、ということです。そして、そう、次いきますね。S-O-Y-P-F-E-R-A-K-K-I-E さん。あ、ももかさんですね。ケオス、とにかく大変そうなイメージ。はい、大変ですが、大変ですが、it's worth it. ということで、たくさんの方から、感想っていうか、皆さんの思う、このママライフについて、メッセージいただきました。これを、クエスチョンに参加してくれた方、どうもありがとうございます。で、私も、考えて、ママライフを一言で表すと、なんだろうなって考えたんですけども、なんか皆さんすごい、いろいろといい言葉があって、なんか自分もなんか別のこと考えなきゃなって思って。でも、なんとなく頭に浮かんだのがギフトかなって思いました。で、やっぱり、ママライフって、こう、みんながみんなもらえるもの、授かれるものでもないので、それ自体がギフトであり、子供が自分にとっての一番のギフトであり、そしてまた、このママになるってことは、この自分の相手ですね、自分のハズバンがいるので、このハズバンドも私にとってのギフトであり、こう、ママであることで自分が成長できるっていうのも、それもまたギフト。これはママじゃないとできない、できないものだから、ギフトかなっていうふうに私は思います。Okay, well that is all.Not for the episode. リスナーシャウトアウトは、今回のリスナーシャウトアウトは、皆さんからのこのママライフを一言で表すとっていうのをシェアさせていただきました。なので、これに参加してくれた方、どうもありがとうございます。そして、このポッドキャストをいつも毎週毎週聞いてくれている方、どうもありがとうございます。I really, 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 really appreciate it.Before we move on to the main topic, let's take a quick break. Are you living your life the way you want to live? Or are you following the life someone else told you to live? 自分に自信がなく自分を好きになることができない。こんな悩みを抱えていませんか? Her Confidence Her Way では、働く女性の自分探し、自分の価値観を理解するお手伝いをし、女性が自信を持って、本当にやりたいと思っていることができるようにサポートし、生きがい、充実感のあるワークライフを応援しています。Her Confidence Her Way is all about helping Japanese working women to discover their true self so that they can see their own values and helping them to build their confidence to live the purposeful and meaningful work life they love. 自分らしくワークライフをクリエイトしていくための First Step。は自分の強みを理解すること。日本人一人しかいないコーポレートアメリカで働く中で、痛い、恥ずかしい、そして悲しい思いを繰り返しながら、自分を信じる力をゼロから積み上げていきました。
その時に一番役立ったのが自己発見、Gifted Talent を探すことです。自分ができること、自分にしかできないユニークさを理解することによって、どこにフォーカスを置いていいか、自分が今後どんなキャリア、人生を送っていきたいのかがよく理解できます。もっと自分らしく充実したワークライフをクリエイトしたいあなた、ぜひ私のニュースレターに登録して、自分のギフテッドタレントを探すワークシートで新たな自分を発見してみてください。もちろん登録は無料です。登録は私のウェブサイト www.herconfidenceherway.com からできます。エピソードでお話しした内容、アドバイス、またはエピソードで出てきたリンク、他のサイトも私のウェブサイトで紹介しています。そしてこのエピソードがとっても役に立ち、もっと聞きたいと思った方は、ぜひこのポッドキャストをスポンサーしてください。私のウェブサイトからポッドキャストをサポートするをクリック。今後も私たちがポッドキャストを続け、より良いエピソードをお届けするためにも、リスナーさんからの寄付をお待ちしています。最後に Let's connect with me on Instagram。 私のアカウントは @emikorasmussen emikorasmussen です。 DM からいただいたメッセージは必ずお返しします。Alright, don't forget to subscribe to this podcast。 このポッドキャストの購読もお忘れずに。 NowLet's get back to the show. Welcome back. Okay, this week's episode, the interview is another amazing one. 今週のエピソードですね。もう本当にいいです。このエピソードはですね、別にママじゃなくてもすっごい学びがたくさんあるので、ママじゃないからいいやってスキップしないでくださいね。ママだからじゃなくてママでもできることで、彼女、今日のゲストさんが思っていたママ像と実際にの今の彼女のママライフについて、またこのアメリカで彼女はこの今回のゲストはパティシエをやっている方なんですけども、それを採用されるその秘密をね、なんと教えてくれちゃったんです、そこで。なので、このエピソード聞いて、もしもパティシエになりたい方はですね、彼女のこのシークレット、これ絶対フォローした方がいいと思います。そして、日本にいた時のこの雇用の男女差別の話、彼女は事件と言っていました。そして、アメリカで、こう、雇用採用されて、ママでもやっていけるためには何が必要かっていう話とか、あとは、ミリタリーワイフ、軍人さん、まあ、日本にも何個か基地がありますよね。で、まあ、軍人さんとして、相手が軍人さんで結婚された、そのミリタリーワイフの生活、今までミリタリーワイフ、インタビューしたことなかったので、すごい楽しみにしてました。なので、本当にもう、すっごいもう盛りだくさんで、もうとりあえずエピソード聞いてください。Okay, so today's guest is Aya Kaliba. Please enjoy my conversation with Aya. Hi, Aya-san. Welcome to Her Confidence, Her Way podcast. Thank you so much for joining today. How are you doing?Good, how are you? Doing great! 今日は本当に楽しみにしてました。どうもありがとうございます。はい、お願いします。はい、では早速、あやさん、自己紹介からお願いします。はい、はじめまして、カリバあやです。もともと福岡出身で、大学生から社会人になるまで東京に住んでいました。で、10年ほど前にミリタリーの旦那と出会って、でその後結婚して、5年前くらいからアメリカに移住しました。で過去10年ほどパティシエとして働いていて、でアメリカに来てからも、パティシエとして、やっています。まあ、今月で娘は1歳10ヶ月になるんですけれども、子育てと仕事と、まあ、無理なく楽しくやっています。はい。はい、今はじゃあ、住んでるところは？今は、はい、バージニア州のバージニアビーチっていうところで、はい、
旦那がミリタリーなんですけど、はい、あのミリタリーの基地がたくさんあるところです。あ、あるんですね、バージニア。はい、バージニアビーチってことはビーチの近くだからビーチなんですか。そうです、そうですね、はい。へえ、なんかそう、あのアドレスを見た時にバージニアビーチってどんな綺麗なとこに住んでるんだ、うんうん、そう、なんか結構夏になると、うんうん、あの観光の方とかも結構来たりして。あ、 そうなんですね、そんな都会とかではないけど、うんうん、まあ、田舎でもなくて住みやすいです。うーん、うんうん、そうなんですね、はい。で、ちなみにさっきあの私はもう、レコーディングする前にこの苗字なんて呼ぶんですかって聞いたんですけども、はい、カリバさんってあの日本のカリバじゃなくて英語で、そうなんです、英語でカリバ、なんかもともとあのシチリア、イタリアのシチリアの名前らしいんですよ。あ、なるほど。そうで、旦那がなんかちょっとイタリア系もともと、なるほど、でカリバ、変わってますよね。うん、初めて見ましたこのカリバさん。そうですよね、そうですね。で、あの私はあやさんとはインスタでつながったんですけども、はい、もう毎日毎日見てごちそうさまですと思います。ねえ、あれ全部、はい、あれ全部自分で作ったものを全部もちろん写真であげてるんですよね。そうですね、あのレストランで作ったものと、あとはあのお家で作ったもの、本当、うん、ミックスされてるんですけど、うん、作ったものをあげてます。はい、ちなみに、でもアカウント何個かありますけれども、アカウント、あ、ごめんなさい、アカウントっていうか IG のハッシュ、何このアットマークのあや、あー、あやカリバさんのページ、またはここにもう一つ、あやカリバ、そうですね、あやカリバで検索していただければ見つかると思います、ね。カリバはちなみに C-A-L-I-V-A、C-A-L-I-V-A V-A ですね。はい、はい、ほっとこれ美味しそうなんかこう、ちょっとフランス菓子とかいろいろ混ざったようなデザートが好きなんですけど、うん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 、うんうん、ちょっと変わった形とかそういうのが好きですね。ですね、はい、このちなみにあのフェザー作ってますよね、はい、うんうん、これどうやってチョコレートだと思うんですけど、あ、ダークチョコレートの方もいらっしゃる、はい、どうやってこれがこうなんかこうシープこういうシェイプになるんですか。あ、こうウィンってその特別のあのまあ、クーベルチュールチョコレートって言って、はい、そのテンパリングっていう作業ができるチョコレートじゃないとできないんですけど、そういうなんかこう特殊なチョコレートを使って、うん、で温度調節をちゃんとして、うん、で、あのナイフのこうペティナイフの先っぽにちょんとチョコレートをつけるんですね、はい、でそれをなんかその透明なフィルムの上にピョッと乗っけてシュッて引くと、ふわっと、ああいうあの羽の形になって、はい、その後にこう冷蔵庫で冷やした後に、はい、あのまたナイフの先でこうシュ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 ってこうなんていうんですか、フェダー、はい、フェザーの感じを作るんですよ、はい、なるほど、そうなんです、結構時間かかりますね。そうですよね、すごいなと思って見てたんですけど、うんうん、まあ、もちろん他にもすっごい綺麗で本当美味しそうなものばかりですごいなって。私あのまあ、ポッドキャストこの聞いてる人は知ってると思うんですけども、私そこまで料理にパッションがないんですよ、はい、もう簡単に早く作れるものが私は好きで、はい、そうですよね、うん、お母さんまあね、うん、それまあでもこれは多分言い訳っていうのもあるんですけども、あのよく子供とチョコレートディップの何か作ろうっていうので、あのチョコレートって、はい、あの湯煎っていうんでしたっけ、あのお湯で溶かさなきゃいけないじゃないですか、はいはいはい、で一度もうめんどくさくて、うんうん、電子レンジ入れたらすごい焦げちゃってもちろんダメですよね、そんなことしたらなりますよね。そう、私も経験したことあります、本当にめん、で私もあのパティシエ、あのお菓子はすごいあの気遣いますけど、はい、料理はもう適当なので時間ないから。そうなんですか。でもめっちゃもう大量に作れるものを、あ、なるほど、やらないです最近は、うん、このミニちゃんのお弁当とかめっちゃ可愛いじゃないですか。あ、そう、本当になんかイベントとかあると頑張っちゃうんですけど。あ、なるほど、そうなんですね。毎日のそう、そういうのは本当に簡単で大量に作るものみたいな感じです。うん、そうなんですか、うん、いやなんかあの私なんだろう、ほっとしました。本当に本当にあのいつも適当にやってます。そうなんですね。特別な時だけ。リスナーさんもぜひ、あの、あやさんのインスタ、あの、ぜひフォローしてみてください。このね、はい、ミッキーさんとミニーさんのおにぎりで、めっちゃ可愛いのができてて。キャラ弁。キャラ弁ですね。はい。はい。まあ、そんな感じで、
あやさん、まあ、パティシエとして、そして、もうすぐ2歳になるお子さんもいて、そうですね、はい、まあ、ミリタリーのことでまたちょっと後でまたお話もすると思うんですけども、はい、まあ、ママライフを一言で表すと、どのようにして表現しますか、うん、あやさんのママライフ。一言で表すと、もう本当に単純で申し訳ないんですけど、喜び？ああ、いいですね。もうね、単純なんですけど、やっぱりママになってみて、うん、こう子供が喜びをすごくくれるなと思って、うん、なんかこう、やっぱ子育てってすごい大変じゃないですか。はい。でも、なんかそれ以上に、なんかその時くれる仕草とか言葉とか、うん、なんかその時の笑顔とか、うん、なんかその一つ一つのなんかこうハッピーって思う瞬間が一日の中にいろいろあって、はい、でなんかこう一日がなんとなく幸せな感じで終わるなっていうのがあるので、うんうんうん、なんかこう仕事とかで落ち込むこととかがあっても割となんか子供がちょっとこう持ち上げてくれることが多いかなと思いますね。そうですね、うん、ただ子供ママになる前まではママライフってイメージすごく悪かったんですよ、ね、なんかいいイメージがなくて、うんうん、ってのも自分はなんかママに向いてないだろうなとか勝手に思ってたし、うんうんうん、あとはなんとなく働きたいなってのがあったので、うん、なんかそうするとなんかキャリアもなんか中断しないといけないのかなとか、うん、なんかやりたいこともいっぱい我慢しないといけないのかなとかそういうイメージがすごいあって大変大変ってイメージがあってなんか、うん、そういうマイナスな感じだったけどでもなってみたら全然違ったので、うん、ちょっと驚いてでもなんかこういう今まで持ってたイメージっていうのはなんかこう日本で知らず知らずのうちにそういう例えばメディアとか、はい、なんかそういうとこで植え付けられてたっていうのもあるのかなと思いましたね。なるほど、うん、そうですね、うんうん、私もよく高校生の時に仲いいグループで、はい、結婚して子供産んでなんか全然エミがこうやって結婚して子供産むなんて思わなくバリバリで働いてそうだったみたいな風に言われたので、はい、うん、なんかそうなのかな、なんか難しくなかったですか、そのママとしてなんかこう働くの両立するってなんかすごいそれ考えただけで大変でもうなんか全然楽しくなさそうみたいな感じで思っちゃってたんですけど、はい、でもそんなことはなかったなって、ね、結構楽しくって感じですよね、うんうんうん、そうですね、うんうん、私も本当にそう思い、もちろん大変なとこはいっぱいあるんですけど、うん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 、私も本当にそう思います。本当にそして喜びって本当そうですよね、はい、本当にジョイをくれますもんね子供たち。そうですね、大変だけどでもうんうん、なんかくれますよね。もちろんもちろん、私よくこのポッドキャストではママライフ結構なんかひっちゃかめっちゃかですごい恐ろしいこととか話すんでこういう風に言ってくれると、ね、将来子供みたいなって考えてる人はそうです、ね、喜びのあるものなんだなって思って、でも私まだまだ子供2歳だからこれから大変になってくるのかもしれないですよね。まあその年々で多分それなりの苦労っていうのはあると思うんですが、うんうんうん、どうなんでしょう。まあ私もね、はい、ママの先輩たちのそのティーネイジャーの子供を持つママとかの話を聞くと恐ろしいって、大変そう。ね、頑張ろう。いけますいけます。まあそんな感じでママ業をしながらこう。パティシエの道とか、またアメリカに来て、はい、キャリアをこう積むまでの、お話をじゃあぜひシェアしていただけますか？はい、まあ、アメリカに来て、まあ、まず本当にここで働きたいなっていうところが見つかるまでに結構時間かかって、うん、まあ、1年くらいかかったんですけど、で、まあ、2つ、まあ、地方の菓子店とレストランに応募して、でレストランの方はもうすでにパティシエがいてダメだったんですけど菓子店の方に採用されて、うん、で働き始めて、まあ、3ヶ月ですぐなんかリーダーに抜擢をされまして、でなんか本当にアメリカ来て初めての仕事でアメリカ人と働くのも初めてで、それで3ヶ月でリーダーになっちゃったからもう本当にもうなんかパニックみたいな本当に怖かったんですけど、
でもなんとかなるもんで、でも2年半ぐらい働いて、うん、でその途中に妊娠をしまして、で、まあ、これを機にもうやめようかなと思っていた時に、まあ、たまたまその最初に応募をしていたレストランの方が、うん、あのパティシエを探してるっていうのを聞いて、もうこれは絶対に応募しようと思って、うん、はい、で面接で これができますってアピールをした後にいや実はっていうオチをつけて、あの今妊娠5ヶ月なんですけどっていう感じで、うんうんうん、あの言ったら、まあ、シェフの顔色が一気に変わったんですけど、ね、あの隠そうとはしてましたけど、うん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 、でもまあちょっと考えてくれて、うん、でも、まあ、あの待つ価値がある人の、うん、と思う人のためには待つっていうふうに言ってくれて、うん、あのまあ、その産休中もシェフが私の仕事をカバーしてくれて、もともと夜オープンするレストランなので、あの、うん、昼から夜遅くまで働けるパティシエを探していたんですけど、はい、あのまあ、私が、まあ、ママになるし、まあ、その時妊娠していたので、あのそこを調整してくれて、あの、まあ、朝働いてもいいということで、朝からお昼まで好きな時間働いて、で、夜はこのパティシエアシスタントの人に盛り付けを担当してもらうっていう、そういうスタイルをあの作ってくれたので、あのだからこれまで、まあ、大体今2年ぐらいなんですけど続けてこれたっていうのは、もうそれが一番なので、あの、まあ、ママ業しながらパティシエとして働けたのは、やっぱりそうやってあのオーナーとかシェフの、うん、そういったサポートがなかったら絶対にできなかったので、うん、あのまあ、アメリカはそういった意味ではあのすごくこうなんだろ こうーんサポートして、うんうんうん、日本よりかはサポートしてくれるかなと思います、うん、そうですね。でも、うん、妊娠して、まあ、もちろんそれで妊娠してますっていうので、まあはい、採用しないっていうのも、まあ、それもディスクリミネーション、まあ、差別になってしまうので、でもまあもちろん会社としてビジネス側としてはそこでね、あのこうサポーティブなその環境を作ってくれたっていうのは本当にありがたいですね、うんうん、本当にありがたいですね、うん、そうなんですね。じゃあ少しだけパティシエをしてで、うんうん、産休を取ったって感じですか？でもなんかギリギリまで、うーんと生まれる2週間前ぐらいまで働いて、はい、でなので産休はまあ2ヶ月ぐらいしか取らなかったんですよ。あー、なるほど、うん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 、結構すぐ戻った感じですね。復帰して、うんうん、はい、素晴らしい。ちなみにパティシエの面接って どんな感じなんですか？これね、あのパティシエの面接はあの割とあのパティシエって言ってもなんて言うんだろう、ピンキリ、はい、いろんな方がいるので、うんうん、あの大抵の方が結構何全然面接ができないからあのなんだろう、すごいじゃ なんだろうものすごいカジュアルな洋服で行ったりする人もいるけど、やっぱりそれはやらない方がよくて、うんうん、ちゃんと清掃した方がよくて、どうなの、あの多分基本的に他のと変わらないんですけど、うん、あの最初のその何話すインタビューがあった後に、あのまあ、もしくはその日かそのまた別の日に、まあ、実技の面接みたいなやっぱりやるんですね。実技で口だけじゃなくて、そうですね、できるんだぞと。 ある場合もあるしない場合もあるし、うんうん、私の場合はなかったんですよ、どっちの時も、でなんか私の場合、私 あのちょっといつもの戦略なんですけど、はい、あの説得するためにあの自分が焼いたお菓子を持っていくんですよ、いつも。スマートだそれ、うん、なるほど。で、ね、あの1個だけじゃなくて何個か持っていくんですね、うん、はい、で、まあ、私はこんなのが作れます、で私はこんなにここで働きたいですっていうのをアピールするんですよ。へ、そしたら、うんうんうん、それがやっぱいつも聞いて、あのもうあの実技とか必要ないからみたいな感じになるので。あ、なるほど。じゃあ持っていく時も結構こう手の凝ったものを持ってくるんですか？うん、なんかあの崩れにくいものなので、うんうん、そんなに手が凝ったものタルトとかあの割とちっちゃめのものを何個か作っていくんですけ ど、はい、
あとはあのポート、あ、そうですね、ポートフォリオを必ず、はいはいはい、自分の過去の作品をそのアルバムにして、なるほど、持っていきますね。なんでそれであのちょっとクリエイティブの系のお仕事の方は、ポートフォリオと自分が何か作品を持っていくっていうのはすごくあのなんて言うんだろう、聞くのでやってほしいです、うん、なるほど。ちなみにそれは日本ではそういうことはしないんですか？ないと思う、日本ではやっぱりこうやったことあったかも、やってる人、うん、アメリカでもそれやってる人あんまり聞いたことがないんですけど、でも日本は特にないのかもしれないですね、うん、でもそれやると多分日本もあのいいんじゃないかな、効果はあるんじゃないかなと思います。あら、シークレットソースをここでシェアしてもらってありがとうございました。はい、ちなみに日本でもパティシエの経験もされて、そうですね、あの、うん、日本ではあのもともとあの菓子講師からスタートしたんですね。はい、あ、教えるってことですか、はい、講師。そうなんです、あのもともと生徒だった、はい、そのなんていうんですかね、そのクッキングスクールの、ああの、まあ、大学を卒業してからそこの菓子講師になって、でその後にちょっと順番がおかしいんですけど、その後に、もうすごくお気に入りの菓子店があったので、そこで働きたいっていうなんかこう目標があって、でそこでパティシエアシスタントしか応募してなかったので、パティシエアシスタントしてましたね。なるほど、うんうん、で日本でのこの、 あのパティシエとして、まあ、はい、女性としてどん、うん、何かこう苦労みたいなのありました、日本で。そうですね、あのやっぱり日本でパティシエで働くっていうことは、まあ、アメリカもそうなんですけど、はい、特に日本はやはり肉体労働で長時間労働で、うん、あのやっぱ男性社会なところがあるのが現実だと思うんですね。なるほど。で一番こう男女差別について感じた事件は事件、はい、どうぞ、はい、事件、あの、まあ、そのすごくあの憧れの菓子店でパティシエアシスタントとしてスタートした時に、まあ、ある程度自分が、働いて、タイミングを見てですね、あのフルの正社員になりたいということを話した時に、うん、オーナーだったかなマネージャーだったかちょっと忘れちゃったんですけど、うん、あのその方が、いや、あのカリオさんがねすごい頑張ってるのは分かるんだけど、あの私あのうちはあの結婚してる人は雇わないんですよって言われて、でえ、どういうことですかって言うと、うん、あの今までに女性で結婚してる方をたくさん雇ってたと、うん、でもみんな子供が生まれると辞めていって本当に困ったって言うんですね、うん、で確かにそのアメリカの、あ、日本の菓子店って朝の5時から、はい、あの本当に早い時でも夕方の5、6時とか、はい、あ、普通に7時、8時とか。で、クリスマスとかになると夜中とかまで働くので、うんうんうん、ありえない世界 で、はい、で。それでやっぱ子供がいて、でしかも低賃金で、うん、それで続けていくってやっぱ現実的じゃないから、もう辞めていくのは最もだと思うんですけど、はい、でもやっぱ、あの、貸し店的にも困るから、あの、もう本当に困ったから、もうルールとして、結婚してる人は雇わないことにしたんだって言われて、これはアメリカではありえないなって思って。そうですね、これ話聞いちゃうと自分もこう、うん、こうなんか手がこうじわじわじわってきますもんそう、なんかアメリカ人の友達とかに話した時に、うん、いやもうありえないわみたいな感じで言ってたけど、うん、そうですね、うん、でなんかこうアメリカはなんか女性も男性も妊娠してる人も子供がいる人も、うん、なんかみんな平等 で、はい、でみんな平等に働く価値があるから対等に扱わないといけないっていうようなこうスタンダードがあるけど、うん、なんか日本はやっぱりまだこう会社のスタンダードがあって、だからそれに合わせてください、だからそれに合わせられなかったらもダメですっていうのが、やっぱりこうパティシエだけじゃなくてそういう業界とか会社ってまだいっぱいあると思うんですよね、うん、それは本当に
このままだったら日本の経済とかも危ないですよね。危ないと思いますね。もったいない。それは私も、うんうん、本当に、共感できることで、そういうふうに差別することによって、うん、会社は自分たちの問題をそれで解決してると思ってるけれども、それって結局それは社会問題に影響するものであり、うん、こんなに女性でもうタレントを持ってる人たちが、この経済に、うん、なんていうんだろう、コントリビュー、貢献できないことにより、今度は日本の経済にも危機が来るし。そうなんですよ。そこがなんか重要視。全然そんな女性ばっか、なんか働ける環境をちゃんと作らないってことが日本の経済に関係してるっていうのをちゃんと分かってないと思うんですよ、まだ。そうなんですよね。そして男性もそこでやっぱり子供が生まれたら男性だって、家族のサポートするべき、私は思うので、はい、だからそこで朝早くから子供が生まれてお母さん大変なのに男性もそこで働くっていうのも、それで私は that's not right と思うんですよ。やっぱり男性だってファタニティリーブみたいの取る権利もあるわけだし、取りやすい環境にしてあげることが大切で、そうすることによってやっぱ男女がこうね、サポートし合ってお互い男女ともに働ける環境も作っていけて、それが今度は今それでこうね、結婚してる人は雇わないって言って、今それでもう本当にバンドエイドを貼って、この、はい、出血してるところにバンドエイド貼ってる感じなんですけれども、やっぱそこの元を直さない限り、今後また今の若い女性の人、また今の女の子たちが働ける環境がなくなってしまうっていう、私は本当にそれが恐ろしいなと思ってるので。そうなんですね。ちょっとそこはアメリカに見習った方がいいと思います、ね。私も本当に思います。本当にそういう、その事件をじゃシェアしていただきまして、ありがとうございます。はい。はい、それで、アメリカで、またパティシエとして働こうと思って、何かどうですか？今大変だなっていう苦労みたいのはありますか？なので、そういった意味では、なんかそう、アメリカはそうやって、みんな平等にね、しなきゃいけないっていう、うん、基準があるから、はい、基本そうやってね、今のレストランのオーナーも前の菓子店のオーナーも結構ね、妊娠中も子供生まれてからもすごくサポートしてくれたんですね、うんうんうん、なので全然その苦労っていうことはなかったんですけど、でもやっぱりキーポイントだなって思うのは、あくまでやっぱアメリカは実力社会じゃないですか、はい、そうですね、なのでやはりなんかこうできない人は最終的に雇われないし、雇われたとしても切られちゃうので、うん、はい、ママになってもなんか上司がこの人のためならなんとか働きやすくしてあげたいなとか、この子をキープしたいなっていう思わせる、うん、こう武器を備えておくことが大切だと思うので、はい、まあ、私の場合はパティシエの技術がそうだったんですけど、はい、自分の専門技術を極めておくってことはすごく大切だと思うので、そしたら一度例えば仕事を辞めて子育てに専念して、うん、でまた仕事に戻りたいなっていう時でも、ちゃんと能力と技術があるってことを証明できれば、はい、アメリカの場合は雇ってくれるので、はい、うん、そこが大切かなと思います。そうですね、もう、うんうん、たくさんのグレートポイントありがとうございますはい、はい、そんな本当にもう今こうやってお話聞いててもとってももうビジネスマインドでありママとしてもやりたいことをやるっていうしっかりと自分を持ったあやさんなんですけども、ママとしてやっぱね、うん、先ほども言った通りママって大変だし、それプラスお仕事をしてっていうものなんですけど、どうですか、はい、ママとしてなんか爆発したこととかありますか？うん、あります。そしてその学びも、はい、教えてください。はい、しょっちゅうあります。なのでエミコさんがね、いつもね話されてるのを聞いて、私もうんって思いながら聞いてて、でうちの娘はまだ1歳10ヶ月なので、はい、これからね、もっと手ごわくなってくると思うんですけど、もう今でもものすごくおてんばな子で、はい、すっごく意思主張が強い方なので、うん、どっぷり疲れちゃう時があって、うん、なんかそういう時は
前回 あのゲストの方、ちょっと名前を忘れちゃったんですけど、はい、方が言ってたみたいに、あの客観的に自分を捉えるっていうのはすごく効くなって思って、はい、なんかこう怒りがこうふつふつきてるなって思ったら、あのちょっとこうちゃんと深呼吸して、でふーって落ち着かせようとするのはすごく効くなと思って、で、まあ、それでも効かない時もあるんですよ。その時は私の場合はもうなんかもうシャットアウト一回しちゃう、もうあの離れて、うんうんうん、もう私はこうベッドに倒れちゃうんですよ、パッてなるほど、ソファーとかに一回倒れて、はい、あの死んでしまってから、それでこうチャージをすると、ほんの例えば少しでも1分とか2分でも、だいぶチャージされるので、そしたらなんかこうその間こう娘もかママママとか言ってたりする時もあるんですけど、はい、あのこう我に戻って立ち向かおうっていう風にはあのしてますね、なるほど、ほっとそれ大切ですね、でもあの、まあ、すごく怒っちゃった時はもう絶対にする時もあるので、はい、なるべくフォローしたりとか、あとはこう怒る時はなるべくあのなんで泣いてんのとか、なんかなんでそんなことしたのとか責めるのではなく、なんか理由を聞いてあげてから、こうでもねママはどうしてこうやあのなこうこうだからこうしてほしいんだよとか、こうこうだからこれやったらいけないんだよっていうのをなんかまだ分かってないようで、なんか分かってそうなんですよ、なんで結構1歳半くらいの時からなんかちゃんと理由をつけて説明するようにしてて、でなんか分かるって言ったら、多分分かってない時もあるけどイエスって言うんですよ、あーかわいいイエスって言ったら、You can do it とか、Good job とか、なるべくそういうふうにポジティブに終わらせるようにしてます。そうなんですね、私もこういうことってもっと早い時に知りたかったなって。いやでも難しいですよね。もちろんもちろん。爆発しちゃう時しちゃうから、それはそれでもいいと思うんですよね。もう私も本当爆発しまくりなんですけども、うん、やっぱそんで しちゃうと後でこう後悔するので、もう本当に最近はこうプロアクティブに、もう爆発しそうになったらそこでどうにかする自分でするようには本当にしていて、あの美智子さん、はい、先はい、すごいためになりました、はい、私も聞いてて、5月の頭に、はい、リリースしたエピソードで、もうほんといろんなこと、もう本当にもうエピソードで私のなんか人生相談してもらってる感じなんですけども、本当に私も、ね、本当に思います。なるほど。で、まあこれこの、あやさんの、まあ、ママとして爆発しちゃう時って、はい、でもまあ、ね、旦那さんがいれば、あの、ちょっと自分無理だからちょっと見ててみたいなのあるとも思うんですけれども、はい、あやさんはここで、まあ、ミリタリーワイフとして。そうなんです、はい。で、私ミリタリーワイフ今回初めて、いつかはインタビューしたいなと思ってたので、はい、はい、本当にもうこういうあのいい機会をあのが設けられて本当にありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、ミリタリーワイフ、じゃあまあミリタリーワイフって言っても多分、まあポッドキャストを聞いてる方で、あの、わからない人もいるかもしれないんですけども、そうですね、はい、ちょっとじゃあミリタリーワイフについて、ミリタリーワイフのライフはどうなのか、あの、教えてください。そうですね、ミリタリーワイフ、あの、私もね、あの、なんだろうな、階級とかなんか全然ミリタリーのこと詳しいわけじゃないんですけど、やっぱりあのミリタリーワイフの奥さんが一番大変なことっていうのは、はい、私の中ではやっぱ2つあって、はい、やっぱ1つは引っ越しがすごく多いんですよね、はい、でそれと、やっぱ旦那さんの出張が多いっていう、この2つかなって、はい、でこれがこの2つがやっぱものすごく仕事を続けていきたいって思うママにとってはものすごい支障になってくるんですけど、はい、あのまず引っ越しが多いと、その度に私パティシエだったらパティシエ そのプロフェッションの仕事を探すのっていうのはすごく大変だし、はい、で、まあ、旦那さんがいないと、まあ、子供が例えば風邪をひいた時なんかに頼める人がいないので、はい、なんかそこら辺の理解がある会社じゃないといけなかったりするし、なるほど、はい、うん、
ミリタリー、まあ、あのごめんなさい。ちなみにこのミリタリーっていうのは日本語で言うと、うん、軍人っていうんですか。軍人、そうですね。軍人、アメリカの米軍の、はい、米の軍の方を、そうですね、なので、まあ、ミリタリーという、はい、うん、あの私の旦那はネイビーなんですけど海軍、はい、はい、海軍、その他にも、はい、あのなんだっけな、エアフォース、空軍であったり、あと私もミリタリーの終わりじゃないのでわかんない。私ね、そういうの本当に無頓着なんで。エアフォースとアーミー、アーミー、そうです、アーミーと、あとコーストガードは、まあ、ちょっと違いますけどね、あれですね、あと、うん、マリーンズですね、マリーンズ、そうですね、はい、うん、あって皆さんやっぱり引っ越しが多かったり、はい、あのその職種にもよるんですけど、はい、出張が多かったりして、はい、そのお引っ越しっていうのも、ま、そのミリタリーのこの、期間っていうか あれなんですよね。なんか例えば3年間ここの基地で働いた後、そうですね、どこか別のところに飛ばされるというか、そうですね、はい、大体あのその職種にもよるんですけど、はい、あの大抵あの多くの方が 3,4 年ぐらいに、はい、あの転勤になって、はい、で私の旦那の場合は、まあ、これから2年おきに転勤なんですよね。2年なんですか。その度にお家探してっていうことが、はい、あるで、うん、たまたまプロになっちゃいますね。そうで、タイムリーな話で、はい、来月から旦那がまた半年ぐらいいなくなるんですよ、ね、なるほど。でこのいなくなってしまうっていうのはまた、はい、どのぐらい、まあ、本当にこれもまた多分職種とかその米軍のそのブランチによって違うと思うんですけども、そうです、ね、短くってどのぐらいで長くてどのぐらいとかってあるんですか。もうこれはもうピンキリで、はい、もう2週間とかで帰ってきて、まあ、またちょこちょこ行く人もいれば、はい、あのそうですね、船とかに乗っちゃった場合は、はい、まあ、本当に変わるんですよ、これは1ヶ月2ヶ月3ヶ月とかで、まあ、一番長くてもどうだろう、でも本当に1年ぐらいいなかったっていう方も聞くので、はい、でもあの私たちが日本にいた時は、日本では旦那は本当半年ぐらいいなかったですね、1年の中で。なるほど。日本だと、米軍の、あ、海軍は横須賀ですか？そうですね、横須賀です。なるほど。はい、うん。そうなんですね。この、また、ミリタリーワイフの、これもまた私結構面白い話聞くんですけど、あの、私も住んでるところサンディエゴなんで、はい、やっぱサンディエゴも本当にミリタリーのファミリーが多くて、まあ日本人とか、まあ別に現地の人、どっちもなんですけども、はい、ミリタリーワイフもミリタリーワイフでまたいろんな面白い話聞くんですけれども、その辺。何ですか？何ですか？いや、なんか米軍の、あの、そこのミリタリーの、住んでいるところに、はい、住んでるママたちのこうなんかゴシッピーな話であったり、こうね、噂話が好きな人もいれば、あとあのミリタリーのそのハウジング、ミリタリーハウジングっていうのがありまして、そのランクによって、オフィサーの人はここの地域に住んで、オフィサーではない人は別の、あの同じ場所なんですけれども、ね、ストリートの反対側で、こう、うんうんうん、オフィサーとオフィサーでない人はそんなに、なんて言うんだろう、あの、ハンガーしてはいけないみたいな、そういうルールもあったりして、ありますね、それでなんか、ワイフもそれのスタデスをその、キープしてるみたいなのが、これまた面白い話だなと思って、うん。なんかちょっとこのこと言ったらちょっと、そんなこと言ったらミリタリーワイフってどうなのかと思うけど、やっぱりその、階級によって、ねえ、うんうんうん、あの、例えばプライベートで、うんうん、その下の人と全く遊んだりってか、こう何パーティーしたりとか、うん、こうちょっとハンガーアウトできないんですよ。ねえ、それがなんかあの今旦那友達がいない状態でもうなんかちょっとかわいそうなぐらい、なんか本当にもうそうすると罰せられちゃうので、あ、うん、そこまで厳しいんですか。本当に厳しいんですよね。でもワイフ同士は別に関係なくないんだけども、ね、あ、まあ、私もたまたまあのつい最近あのお友達と食事をして、はい、まあ、その人たちも言ってたのが、ワイフ全然関係ないのにワイフもそのなんかスタテスをキープして、なんかあなたとは遊ばないみたいな、なんかそういうのがあるっていう話を聞いて、それはどうなんだろう。あると思いますね。私は経験なかったけど、でもやっぱりあの私はそういうの気にしなかったけど、やっぱ奥さんが旦那さんの階級何みたいな、うん、そういうとこからやっぱ気になるから、会話がどうしてもその、なんかね、それででもジャッジされるのも
嫌だなって、うん、やっぱゴシップみたいなのもありましたね、はい、横須賀にいた時は、ね、なんでそれがすごく嫌だったですね、うんうんうん、だから私の友達で、うん、まあ知ってる人はもうみんなあの基地っていうかそのミリタリーハウジングにも住みたくないって言って結構もう自分たちでも家を買ったりとかしてる人があ、まあ、多いんで私の周りではですね、はい、ですけども、うん、いいと思います。うん、そうなんですね、まあ、ミリタリーワイフもまた本当に独特な文化というか、そうですね、うん、やっぱり子供が風邪ひいちゃった時とか、まあ、なんかちょっと自分がちょっとなんかしなきゃいけない時に、まあ、私の場合だったら普段夜だったら必ず自分の旦那が帰ってきて、ね、例えばもう8時以降なら絶対自分のハズバンドが家にいるからちょっとこれをやるから見ててっていうのが私はできるんですけども、それがない時期もある。そうですね、特にあの、うん、日本人のミリタリーのワイフの方はもうね、お母さん自分の日本の家族が助けて、うん、あのね、遠くにいるから、うんうんうん、なおさらね一人ぼっちになっちゃう方もいると思うので、そうですよね。よくあと聞くのは、うんうん、旦那さんがこうデプロイ、あとデプロイメントはなんて言うんですか、日本語でこう出張ですね、はい、この船で出てしまうとかそういう時は、うんうん、結構日本に里帰り、子供がちっちゃかったら日本に里帰りするお母さんもいるって聞いてるんですけど、うん、そうなんですか。いますはい、なるほど。まあ、うんうん、本当にミリタリーワイフっていうのもまたそれで大変だなっていうのを本当に私もすごく尊敬できますし、そしてこう子供を見ながらここやっぱりキャリアでな、キャリアっていうかこのまだ仕事をねどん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 続けていこうっていう、本当にそういうお母さんも私も応援していきたいなって思うので、もう本当にいろいろと今日はお話をシェアしてくれてどうもありがとうございます。はい、はい、それでは、次に Her Confidence Her Way のパワークエスチョンに参ります。はい、はい、あやさんにとって自信とは何ですか？そしてどのようにして自分を信じてあげていますか？うん、なんか私の中でなんか2つ、なんか2種類の自信があるかなと思っていて、うん、1つは、まあ、その今のダメダメな自分を好きになるっていうこと で、うん、でもう1つはそのダメダメなできない部分を、まあ、こうコツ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 努力することによって、うん、改善することによって、あ、できたってなってつく自信ってあると思うんですけど、はい、うんうんうん、で日本人の場合は、特に日本人の女性の場合はとても頑張り屋さんだから、ね、こう頑張って、うん、変わろうってする方は得意だと思うんですよ、うん、でも今のその自分を好きになるっていうことができない人が、私もそうだったんですけど、うん、多いかなっていうふうに思って、はい、でもやっぱどっちの自信もすごく大切だと思うので、うん、でもやっぱ今の自分を好きじゃないとハッピーじゃないし、なんかいろいろね、うん、うまくいかないことも出てくると思うので、はい、やっぱりこうみんなんだろうな、自分に厳しいから、うんうん、そうなっちゃうと思うんですよね。で私ももう結構前、昔は本当に自分に厳しかったので、で、まあ、そういった意味ではなんかアメリカ人はなんであんなに自信があるんだろうと思った時に、うん、もういい意味で自分にすごく甘いなって思って、そうです、ね、うん、なんか自分の本当にダメな部分をちゃんと受け入れてあげれるから、うんうんうん、今の自分に自信があるなってのが分かるんですけど、うんうんうん、なんかうちの旦那の例なんですけど、本当になんか典型的 なんかこう自信満々そうなアメリカ人なんですけどまあ、彼に自分にとって一番自信があるものって何って聞いた時に、 I'm a people person って言ってて、うん、でなんかまあ、I can quickly see what my coworkers are feeling、うん、and I can solve whatever the issues they have っていうふうに言ってたんですね、うん、でも I know I'm horrible with math or any other things you learn at school、うん、I'm horrible at them、うん、but、うん、I'm confident that I can be good with like aI can do good with anybody みたいなこと言ってて、yeah. うんうんうん、That's why I'm so confident みたいなこと言ってたんですよ、うん、だからなんかダメなとこをちゃんと分かってるんですよ、全く何もできないとこ、うん、でも、もうできる自分ができることにフォーカスしてるから、日本、私がそうだったんですけど、結構日本人の方はできないとこ、自分のできないとこにフォーカスして、私まだまだダメだな、だから自分に満足してまだダメだって感じだったんですけど、うんうんうん、もうなんか
自分ができるところにフォーカスしすれば自信がちゃんと持てるようになるんじゃないかなと思います。はい、どうもありがとうございます、うん、本当に私もまさにそれで自分も救われたんです。もう本当に今やっぱネガティブなとこばっかりもう気にしていったので、もうそれでもう自分にもう自分がに自信がなくて自分のこと好きになれないっていう感じだったんですけども、そこで自分の強みを見つけたんですね。そうですよね。はい、じゃああやさんにとってのこの特別な自分にしかないこのスペシャルタレントって何ですか？はい、まあそうですね、視覚的にやっぱりクリエイティブなものは割と何でも昔から得意だったので、うん、まあ、パティシエでその力を生かせてると思いますし、はい、まあ、プライベートでもこう何か手作りをしたりするのがすごく好きで、なんかそうやって視覚的に人を喜ばせたり驚かせたりするのが大好きなので、うん、そこかなと思います。 Wow, that's so cool. How about your mommy superpower? ママとして何か、ママとしてのパワーって何かありますか？ママとしてのパワー、うん、うん、なんだろう、なんか特にこれってのはないけど、でもなんか子供が生まれてからなんかものすごくなんかエネルギーが湧いてきた感じがあって、多分なんか女性の本能みたいなものだと思うんですけど、子供が生まれて、あ、この子のために頑張りたいなとか、これをもっとやろうとか挑戦しようっていうようなエネルギーがぐわっときたので、男性は結構結婚とかしたらこうなんだろう、家庭のために頑張ろうってこう奮い立たせられる方っていると思うんですけど、うんうん、なんか女性は結構子供が生まれるとカーッと来る方がいるんじゃないかなと思います、うん、そうですね、わかります。私もなんかこんなにいろんなことがあってこんな大変な、なんか例えば家をこの決まった時間に出なきゃいけないのにちょっと、うん、朝起きるのが遅れてしまって、それで子供にご飯をあげなきゃいけなくて、はい、でお弁当作らなきゃいけなくて、それでなんかやってたら子供がお皿を落っこどして割れちゃって、うんうん、それでも時間通りに出て時間通りに子供をなんか学校に連れてた時、あ、よくやった、なんか奇跡みたいなすごいスピード、時々すごいスピードですよね。そう、ありえないぐらいなんか本当になんか目つぶってその瞬間がもうなんか一気に過ぎた感じだけどなんか Oh, I made it みたいな yeah、 本当に、うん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 、そうですね、うん、確かにそんなパワー出てきますね。はい、はい、どうもありがとうございます。はい、それではあややさんにとっての生きがい、まあ、日本語で生きがいっていう言葉があって、もう英語でも生きがいっていうと結構生きがいを知ってるっていう人も多いと思うんですけども、はい、まあ、生きる意味で の, 人生の意味ですね、うん、何かありますか？これまあ、ママとしての今の生活で言うとやっぱり娘が今生きがいだなと思うんですけど、うん、まあ、結構10代とか20代の時から生きがいって何なんだろうなって考えてた時もあって、で、まあ、今でもそうなんですけど、なんか私は割とこう私の使命はこれだなっていうのは実はあんまり分かんないですよね、ないんですけど、うんうんうん、なんかどっかで聞いた言葉で自分が何をしたいのかっていう前にあなたは生かされてるんだよって、だからそこに感謝してねみたいなことを聞いた時に、あ、自分はなんかこういう考え方がしっくりくるなと思って、うんうんうん、なんかこうやってこう母親に産んでもらって、こう生かされてるだけで、なんか素晴らしいことだから、うん、なんかせっかく生きるんだったら、楽しみたいなみたいな考え方がすごくしっくりくるかなと思います。そうですね。いいですね。私も、どこだったかな？なんかのクォートかなんかでやっぱ読んだんですけど、なんか人それぞれこう、うん、みんな違って生まれてきて、はい、それで、なんだっけな、シンギング、歌になんかあったんですね、みんなが、あ、そうそう、みんなが同じトーンで歌うとハーモニーができないけど、みんなが違う風に歌うことでハーモニーができるみたいなの書いた時に、うん、なんかいい言葉。そう。だから、うん、この今の自分で生まれてきてここにいるっていうことだけで、やっぱそれでセレブレートしなきゃいけないんだなっていうふうに私もその時思ったんですね。
うんうんうん、うん、だから確かにその言葉すごくいいです。どうもありがとうございます。はい、 Yep. Okay. So last question. あのこのポッドキャストを聞いてる人ってやっぱりこう結構頑張り屋さんの人も多いし、はい、中にはなんかまだまだちょっと自分の自信、やっぱ私のちょっと昔の時ぐらいで自分に本当に自信がなくても自分も好きなことできないとか、こう、うんうん、理想の、なんだろう、こう充実した理想のワークライフ行きたいなっていうふうに思ってる女性の方がこれを聞いてるんですけれども、そんなリスナーさんに最後にアドバイスをお願いします。はい。はい、私がもう一つ一番言いたいのが、Let's continue what we love っていうことを言いたくて、あの、まあ、本当に好きなことをやりましょうって、はい、特にあのミリタリーの奥さんとかね、そうやっていろんなこうなんていうんですか、支障がいっぱいある中で好きなことをやっていくことってあの難しいなって諦めちゃう方もいっぱいいると思うんですね。うん、でもなんかこう、なんだろうな、やっぱりまずは他人の意見とかそういうことに翻弄されずに、やっぱ自分が本当にハッピーなことをすることがいいことだと思うので、あのまあもしなんか本当はこれやりたいけどどうしようとか、あの子供に悪いから働きたいけど働けないみたいな言う方がいたら、もうぜひもうトライしてほしいなと思うし、やっぱ子供にとってもなんかやっぱり一番子供にとって幸せなのはお母さんが生き生きとして生きてることが一番あの幸せだと、はい、うん、思うので、なんか家事とかそういうのは多少おろそかでもいいと思うんですよ、はい、なんか子供のお世話が一番大切なことじゃなくて、やっぱりあの生き生きとしてる姿を見せることが一番大切だと思うので、うん、あのもしそれが自分が主婦でいるっていうことが本当に自分のしたいことであればそれをすればいいし、もし自分で起業したいっていうことが本当にしたいんだったらそれをすればいいし、もう自分のしたいことをして生きてるママを見ながら育つことで、なんかこう子供もハッピーだし、うん、将来に対してものすごく希望を持てたり、うん、とてもいい影響があると思うので、はい、うん、そうです、Let's continue. Thank you. はい、どうもありがとうございます。そんなあやさん、どうですか？なんか今後何かこうビジネスプランみたいなのは考えてるんですか？この後。そうですね。あの、まあ、実際これまでずっと雇われてきたんですけど、うん、まあ、正直ちょっと雇われるのはもう十分だなと思っていて、もともと自分でいろいろしたりする方が好きなので、はい、まあ、これからはもうあの仕事を辞めて、うん、自分で、うん、まあ、やっぱりこう2年おきとかにこれから移動になるので、うんうんうん、あのお家からそのビジネスをやれるようにいろいろスタートしたいなっていうふうに思っているので、うんうんうん、あのまあ、パティシエってすごくやっぱりビジュアル的な、うん、あのものだから、あのソーシャルメディアとかインスタグラムとか、はい、そういうものを使ってやっぱ発信していきたいですし、うんうんうん、まあ、最終的には、まあ、ビジネスっていう意味では、うん、そのオンラインでコースとかを売れるようになりたいなっていうのは思いますけど、うん、はい、あのまあ、それはずっと先の話だと、まあまあ、そんなすぐにはね叶わないと思うので、まあ、今はコツコツとプランニングしてる状態で、うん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 、なんかたくさんいろんな皆さんに役立つ情報とかをあの発信するとこから始めればいいかなって思ってます。なるほど、いいですね、はい、楽しみにしてます。じゃあそんなあやさんの、はい、まあ、ママとしてそしてキャリアウォーマンとしてのこうジャーニーですね旅をこう見たい方は、インスタが一番いいですか？そうですね、インスタが、うん、あの今ホームページをまた作り変えていて、はい、まだあのオープンしてないので、はい、あのあやカリバー、はい、で検索してください。はい、わかりました。私もじゃあウェブサイトとか、インスタの、リンクですね、私のショーノートにも貼っておきますので、もしも今こう車で運転してて書けないっていう人は、あの後で www.herconferenceharway.com に行ってもらえると、うん、そこにも飛べることができます。はい、 OK! Well, thank you so much for everything! Thank you so much! Yeah, so あと、あの一つ言いたいのいいですか？はい、もちろんです。本当にあのエミコさんのポッドキャストはあのなんだろう、その日本人が世界で本当に頑張ってるいろんな日本人の方のそのストーリーを聞き、うん、あの聞ける、その一気に聞けちゃうそのワンスポットっていうんですか、うん、なんかそういうとこは私まだ知らなくて、本当に恵美子さんのこの How Confidence, How Way がすっごくそのいろんな
頑張ってる、世の中で頑張ってる人の話を聞いてインスパイアされる、すごく素晴らしい場所だと思うので。ありがとうございます。あのもうぜひあの私もこれからずっと聞きたいと思います、うん、ありがとうございます。これ全然あやさんにお願いしてないですよ。もうありがとうございます。あの大切だと思うんですよね。やっぱりいろんな人の話を、全く境遇が違う人の話を聞いて、やっぱインスパイアされて、うん、ね、なんか考えが変わったりとかって、で一緒にやっぱ同じ日本人として頑張ろうって思えるんですよ。そうですよね。私もそこなんですよ、うんうん、やっぱりね、アメリカでポッドキャストをいっぱい、ね、女性に向けてのポッドキャストってすごくいっぱいあるんですけど、やっぱりこう、はい、アメリカに住みながら、まあ、海外に住みながらとか、日本でもこうなんだろう、日本の、文化なんだろうな、こうグローバル的な環境にいる人たちって、やっぱそこでちょっとなんかこうチャレンジってやっぱあると思うので、ね、はい、やっぱそういう環境にいる人たちが、うん、もあの話してくれるストーリーってすごい、あの本当にパワフルだし、本当にインスパイアされるようなストーリーばっかりで、結構あの、うんうん、ゲストさんになってくれませんかって言って、多分確かあやさんもそうだったと思うんですけど、こんな私の話でいいんですかって言うんですよ、みんな、はい、こんなんでいいんですかって、いや、うん、皆さん一人一人のそのストーリーに必ず素晴らしいところがあるんですっていう。そうですよね、うん、なんかいろんな境遇の方がいて、本当聞いてて楽しいです。そうなんです、うん、で逆になんかこうなんだろう、もうなんかすごい、もうミリオネア、もう本当にすごい大成功しちゃってる人とかの話でも、うん、もちろんその人たちももちろん苦労があって、そういう話も聞きたいんですけども、うん、結構そこまで行っちゃうと、うん、なんだろう、こうリレートできないところって、あ、うんうんうん、どうせこの人お金いっぱいあるからお手伝いさん雇ってるんでしょみたいな、なんかそうですよね、そう、うん、そういう感じにもなってしまうの、そう、なので一緒に頑張ろうって気持ちになりますよね、やっぱそうやって今ここで私たちと一緒に、うん、今頑張ってる人たちに本当にそうスポットライトを当てたいなと思うので、本当にあやさんの話も本当にインスピレーションでたっぷりです。良かったです。はい、なんかミリタリーの方でもし聞いてくださる方で、うん、なんかね、あのちょっとでもあのポジティブな気分になれた方がいたら嬉しいです。うん、本当ですね、はい、どうもありがとうございます。はい、はい、じゃあ今日はもうまた、今はバージニアは夕方ですね、もうそろそろ、そうですね、うん、はい、子供の笑顔を見にお迎え行ってらっしゃい。はい、ありがとうございました。さよなら。さよなら。 There you have it. I hope you had enjoyed my conversation with Aya. 皆さんどうでした、このポッドキャスト。ママじゃなくてもすごく役立つ情報たくさんありましたね。で、このなんと Aya さんからですね、このエピソードを聞いている、このポッドキャストを聞いているリスナーさんにですね、なんと、ギフト、リスナーさんの、ギブアウェイですね、をしてくれます。で、アヤカリバ、そう、 AYACALIVA ですね、アヤさんのアカウントを、フォロー、インスタですね、フォローしてくれて、で、まあ、これからこのエピソードがリリースされると、あやさんのこのエピソードのポスト、投稿ですね、このエピソードが、リリースされましたっていう、そのポストをあやさんにも、あやさんのインスタのアカウントで、上げてもらうので、そこでコメントでこの Her Confidence Her Way のポッドキャスト聞きましたとか、もしくは DM で、あやさんにメッセージをくれた方から抽選で1名で、普段、あやさんがオンラインで販売しているピーカンスノーボールクッキーをプレゼントしてくれます。で、これは、一応期限ですね。期限が6月いっぱいということなので、この、もしもこのエピソードをリアルタイムに聞いていなくても、まだ6月いっぱいでしたら、ぜひ、あやさんの、アカウント、インスタグラムのアカウント、あやカリバの他にも、Pastry Chef Mom で検索してもヒットするみたいです。Pastry P-A-S-T-R-Y Chef C-H-E-F Mom で、リサーチしても、検索できます。で、実際にどんなクッキーか、すっごいもう美味しそう。すごく美味しそうで、彼女の、アカウントに行くと、そのクッキーがですね、ショッピングカートのマークのところで見れるので、ぜひ応募してください。必ず当たります。一人。
はい、一人です。で、私もこういう結構、なんだろう、ポッドキャストとか、インスタのなんかギブアウェイとかで本当に当たるのかなと思って、以前、なんだろう、その、私の聞いているポッドキャスターさんのコメントをやったら、実際に当たって、75ドルの、アントロポロジーっていうアメリカにあるブティークショップなんですけども、それのギフトカードを75ドル分もらったりとか、あと本のギブアウェイで本もらったりとか、結構当たるんです。なのでぜひぜひ、あやさんのアカウントフォローして、で、投稿ですね、コメントをしてください。でもしも私の方に、してくれた方はもちろんその、皆さんのそのお名前をあやさんの方にも、シェアしますので、まあ、どちらでもいいのですが、なるべくあやさんの方に、直接メッセージした方がいいと思います。 Okay, so that's all for today. So that's an extra bonus, right? How exciting! So thank you so much. And again, I want to really thank you, every single one of you guys who are listening to this podcast. I cannot do this without you guys, and I definitely feel your love. So thank you. Remember, you're enough, and you are here for a reason. With your gifted talent,You matter to the world, so don't limit yourself. And get out there and start living your own life. 今のあなたのままで十分です。バイバイ。